皆さん2023年明けましておめでとうございます。パズル王です。今年もいろんなパズルを紹介していきますのでよろしくお願いいたします。ということでね、まあ、今回ね、もう2023年一発目のパズル紹介するんですが、その前に、まあ、1月1日なのでね、今年の目標を、パズル王のこのチャンネルとしての目標として、今登録者数6900人ぐらいかな。なので、まあ、2023年中にですね、ぜひ1万人突破したいなと思っております。なので、まあ、いろんなパズル紹介していますので、チャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします。ということで、早速1月1日ね、紹介するパズルはこれです。もうまさに1月1日、元旦な感じの、アソビディアさんのパズルカレンダー、1月の富士山ですね。こちらを紹介していきたいと思います。これね、去年、僕のチャンネルだと6月分から、12月分までアソビディアさんのパズルカレンダー、毎月ね、いろんな柄があるパズル紹介してますけど、もう1月はもうまさに富士山でおめでたい感じですよ。素晴らしい。で、ピースはこういう風な形。あ、で、一応今までね、このチャンネルで紹介したパズル、12月から11月、19、8、7、6とこうずらっとね、並べてみますけど、例えば、朝顔とかはこう、四角がベース。もしくは、こういう風に丸とかね。松ぼっくりはひし形がベース。あとは、ちょっと変わったので、かき氷は六角形ね。六角形がベースなんですけど、今回はアソビディアさんのパズルカレンダーで初めて、この、三角形がベースになってるピースの形ですね。で、1,2,3,4,5,6,7 ピースなってます。で、今購入した状態は31に表示がしてあるので、これをバラバラにしてね、1月1日を作っていきましょう。枠はこういう感じ。相変わらず、こういう風に数字がランダムに並んでいるので、毎回このピースを入れて、必ずどこか一マス開くので、それで日付を表示できると。で、1はここですね。なので、ここを開けるように配置していけばいいわけです。で、ピースはこういう感じ。あ、同じ形があるな。これが同じで、あ、これも同じか。で、あとは全部違う形ですね。同じピース3個に違う形のピースが4。全部で7ピースになります。まあ、早速ね、やっていきましょう。とりあえずね、まあ、今回もアソビディアさんのパズルカレンダーで、この1月1日からね、毎日ツイッターとか、まあ、YouTube の投稿の方でね、作っていきますので、ぜひそちらもお楽しみにということです。まずは1を開けないといけないんだな。どれで開くんだろう。1を開けるのが、こうかな。これで、ここに入れればいいのかな？こういう感じでしょうね。多分1パーツだけで、あ、これでもいけるのか。こうかも。まあ、今回もこの日付1を開けるこのピースの配置が、まあ1パターンかもしれないし何パターンかあるかもしれないんですけどね。とりあえずこれだとしてやっていこう。今までのとやっぱりちょっとピースの感じが違ってて、本当に毎月面白いですね。ここに入らないのか、これ。これが違う？あ、でもこれだともう入らないのかな？もしかしたら。あ、これでも入るか。こうか。で、この3つでここが埋まればいいんですが、埋まらない？あ、この角が結構ポイントなのか。角ね。この角をどう入れればいいのか。なるほど。このピースだと角が入らないんですね。なので、角に何を入れるかも考えなければいけないわけですね。そうするとこれが違うのかな。ちょっと別パターンで1を開けてみましょうか。でも角はきっと確保しておかないといけないから、
これとかでなんとか組み合わせてこうかな。でカードはこの3つのうちどれかが角で、あとはこの辺で埋まるんでしょうね。そうするとこうか。お、これ入りそうじゃないですか。これを角とすると、ちょっと入らないな。こうだと無理だから角が入らないのか。これも違うな。こっち角、そうすると逆にこれが角とかになるのかな。ちょっと入らないな。これも違うのか。ここが違うのか。ここの組み合わせだとこうやって、あとはこういう感じでもいけるのか。これも入らないんだよな。これも入らないし、これが違うのか。1が開くパターンはこれか。あとはこれでもう一回行こうかな。角を先になんとか埋めると、あ、でもここが入らないのか。これで角でなんとか入らないのかな。これでは入らないのか。ということはやっぱりこれしかないんでしょうね。こういう感じとか。これがちょっと違うな、やっぱり。これを入れるとカードがどこも収まらないので、これは違う。あ、こういう感じかな？こちら側から攻めてみよう。こう。あ、惜しいけど、違う。これだとこっちか。こうか。こうだな。これで入るのか。あ、入った。こうか。これでぴったりとはまりましたね。1月1日の表示ができました。こういう感じに入ります。いやー、相変わらず毎日これをやるのは面白いですね。で、またね、今投稿してるのが1月1日なので、明日から1月2日、3日とね、どんどん毎日作って投稿していこうと思います。ということで改めまして、今年1年もパズル王のチャンネルよろしくお願いいたします。今回も最後までご覧いただきありがとうございます。それではまた。